ミーティングがずっと入ってまして、朝から晩までミーティングですと。思考を整理するのに時間を使っていて、さっきの延長ですけど、自分が何をすべきかとか、とある時にやっぱりものすごく時間を大事にされてる方がいて、めちゃめちゃ怒られたんですよ。今回はですね、約1000名の従業員を抱える大手企業の社長である門司社長が一体どういった1週間を過ごしているのか気になる方も多いと思いますので、ぜひインタビューさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。はい。ではまずは先週の月曜日からお伺いしてもよろしいでしょうか。ミーティングがずっと入ってまして、朝から晩までミーティングですと。はい、火曜日もですね、見たらですね、ミーティングと打ち合わせしか入ってなくてですね、大体朝から晩まで、どちらかというと僕も結構寄せてる週の始まりだってこともそうですし、大体定例のミーティングはなるべく詰める方が他の予定が入れやすかったりするので、もうほとんど月曜日火曜日はミーティングと打ち合わせでほとんど埋めてます。夜の大体どのぐらいまでミーティングとかしてるんですか。日によりますけど、僕はあんまり結構時間気にしないで、月曜日とかはもう下手したら夜9時ぐらいまでミーティングしてますし、火曜日は夕方ぐらいまでが多いですかね。ちなみにミーティングを7個8個とかぐらいですか。月火で合わせて10個ぐらいと思ってますけど、水曜日ですね、先週たまたまですよ、社内で野球部がありまして、僕野球好きなんで、レベルは高くないですけど、会社のみんなと野球をするという、昼間で、夕方以降は経営者の団体も入ってるので、そのイベントで野球終わって筋肉痛が出そうな痛さを持って会合に行くと。はい、何人規模でやられたんですか。10人ぐらいから20人ぐらいと、試合する時もあれば、ちょっと相手が見つからなくて練習みたいな感じする時もあれば、結構定期的にその野球はやってる。そうですね、一応月に1回ちょっとこれを増やしていきたいと思うんですけど木曜日は割と社外のミーティングとか打ち合わせがいくつか入っていて、先ほど言った経営者の団体の会長活動をしてまして、その辺の打ち合わせも含めて延べ半日ぐらいとか、であとは隙間を見てジムに行ったりとか。ジムは週に1回ですか。大体そうですね、週に1回。大体何時間ぐらいでトレーニングですか。1時間です。1時間で。はい。パーソナルっちゃパーソナルですけど、筋トレのジムというよりかは体のコンディションを保つためにトレーニングするみたいな。金曜日も先週は今見たら打ち合わせとミーティングで 7,8 割ぐらい時間使ってまして、それ以外はやりたいこととかタスクって時間の制限がないけど早くやった方がいいのってものがいっぱい社長とかやっぱあるので、それを隙間見て優先順位つけてやっている感じですかね。どんなタスクがあるか、1個ぐらいとかはいはいはい。今だと来期僕ら20期になるので、全社の戦略を検討してまして、どの戦略をプライオリティつけるのかとか、どういう計画で何を進めていくのかとか考えたりとかっていうのは今一番やってますかね。やることはいくらでもこれやりたいって思い浮かんじゃうんで、それをでも頑張って増やし続けながら絞って増やし続けながら絞って、優先順位つけてやっている感じですかね。土曜日は自分一人で思考を整理するのに時間を使っていて、さっきの延長ですけど、自分が何をすべきかとかプライオリティを常に考えていて、思考整理の時間で多分半日ぐらい使うことが多いですかね。僕らの仕事って土日も基本会社は動いてるので、平日バタバタしてできない打ち合わせを土曜日にやったりとか。思考整理もいろんなやり方あるじゃないですか。どうやってやられてるんですか。自分が何を思ってるかとか、ニュースとか記事とかに飛んでくるやつを気になるのを見て、これ参考になるなってことでずっとメモったりとか、ずっと箇条書きとかを常にやってるんですよ。例えば人事系の話だなとか、これは経営の話だとか、そういう分類ばっかしてますね。それをやりながら、さっき言ったタスクとかを見比べながら分類分けして優劣つけて、改めて自分はこれを優先的にやるんでねみたいなことをやってますかね。でもそれがないともう今の姿はないなとか、そういうのがあったりするんですか。結論自分ではあまりうまくできてるとは思ってないんですけど、いろんなアイデアとかこれいいなって思うことはすごく出てくるんですよ、日々。なんで逆に放っておくとひたすらライフルでどっかに弾撃ってるみたいな話になっちゃって、どこに敵いるんだっけって時間がなくて切羽詰まってやっぱそうなってしまうんで、やっぱしっかり自分の思考を整理するとかまとめるとかっていうのは結構重要な時間。いつからやられてるんですか。30過ぎてからですかね。社長といっても20代ぐらいの時はやっぱプレイングマネージャーみたいなところもすごく多かったので、なんか散らかりまくってるよく言うタイムマネジメントでいくと、緊急かつ重要なものにやっぱ一番やらなきゃいけないんですけど、20代の時はやっぱりそれを常に打ってる感じで、本当に重要なのは重要かつ緊急でないことみたいな、これをいかにできるようにするかっていうのはやっぱテーマですかね。
メモ書きとかって何かツールとか使ってたりまとめてるんですかね？一つは社内でワンノートで、あとは個人的には結構好みは Google なんでシンプルにドライブで打つ時もあればキープ使ったりとか、どちらかというとメモに書くことが多くて、自分で考えたことはメモに書きます。でこれをもう一回見直しながらキープとかワンノートに移します。で移しながら整理する。いい記事だとかウェブ系だったら URL をクリッピングして貼っていくみたいな感じですかね。日曜日はですね、子供の野球のお手伝いですね小中の子供がいて両方とも野球やってるので、大体土日野球のチームで試合なり練習なりしてるんですけど、それの手伝いはもう毎週日曜日ほとんど最近はそうですね。前は結構家族で出かけたりとか買い物行ったりとかも多かったんですけど、もう今は全く行けないんで、もう野球は好きなんで朝から手伝いに行って。所属されてる野球チームの準備のお手伝いだとかそういうことなんですか？分かりやすいとコーチみたいな、場合によってはノック打ったりとかカバーしてあげたりとか、そうするとコーチに誘われるんですけど、ちょっとコーチまで行っちゃうと義務になっちゃうからちょっとや1週間通してすごいお忙しい毎日を過ごされてると思うんですけど、スケジュールで入りすぎてダブルブッキングしちゃったとか、そういう失敗話ってありますか？昔プレイをしてた時に毎日いろいろ遅れるか遅れないかとかあるんで、僕は結構時間に遅れるの大嫌いで、それが性格なのか培われてきたのか分かんないですけど、ダブルブッキングしたりとか遅刻するのがすごく嫌なんですよね。本当にこう引っ越しの仕事の中で、例えば9時に行きますって言ったのを現場の時にちょっと寝坊して遅刻して9時半に着くとか、遅れてもうまく電話でごめんなさいして、で行ってあとは作業してればなかったことのようになるっていうのが通例だったんですけど、とある時にやっぱりものすごく時間を大事にされてる方がいて、めちゃめちゃ怒られたんですよ。その時に自分なりに学習して、一人だけじゃなくて相手の時間もあってやってるんで、約束を守るとか相手を敬うとかって考えると、やっぱ遅刻は気にしちゃいけないなと思って、10代の時にそういうのはやっぱ散々自分もやりましたし、会社に来るクレームとかでも散々対応しましたし、時間っていうのはやっぱものすごく貴重なものだっていうのを肌身に染みてやったので、僕は結構スケジュールは割と自分で入れますし、社外とか、重要な打ち合わせは絶対に遅刻しないんで、ダブルブッキングは記憶にないぐらいやってないと思います。こだわりとかってスケジュール管理するのあったりしますか？準備かなと思っていて、社員にも言うんですけど、例えば結婚の挨拶を行くっていう時に大体皆さん遅刻しないと思うんですよ。なんでかなって考えた時に、緊張してるし絶対遅れられないなっていうまず思考があって、で必ず下調べすると思うんですよね。9時に着けばいいじゃないと思うんですよ。9時って約束って9時から始まるってことだから、必ず最低でも5分前、できれば10分前に着くようにしてるんですよ。万が一何が起こるかも分かんないんで、到着時間はできれば10分前に1回設定しますと。そこから逆算して、何で行くんだ、車か電車かと。電車だったら最寄りの駅から歩いて何分だとか、ちゃんと考えて、当たり前のことをやってるだけだと思うんですけど、この辺をアバウトにしちゃう人多いんじゃないかなと思ってて、ちゃんと準備すればいいだけじゃないかなと思うんですよね。アバウトに行って遅刻して怒られたとか、嫌な思いをしたっていう経験がいっぱいその引っ越しをやっててあるんで、遅刻は基本しないですね。お忙しい中でプライベートの時間ってもちろん少なからずあると思うんですけど、それをもっと増やせる方法とかって何かあったりしますか？一つは時間が取れたから充実するかどうかって違う話だと思っていて、仕事に時間を使ったからといって結果が出るかはまた別の話で、なんかやりたいことがあれば勝手にやって勝手に充実してるみたいな、充実させようと思ってやってるというか、普通に休みの日は時間を有効活用してやりたいことをワンツーやればいいじゃんという話ですし、僕の考え方は仮に一日寝ちゃったとしても、これはそれ以外の日を集中して前向きにやるために休憩の時間だったんだと。オフの時間も力を発揮できるするためにオフにするんだと。社員にも言うんですけど、いや私は仕事は仕事なんですと、プライベートはプライベートです、無理にくっつけるとは言わないし、別にいいんだけどそれぞれの価値観だから、ただ彼女と同棲してますと、今日家に帰ったら置き手紙だけ残して荷物なくなってて、さようならって書かれた書き置きが残ってると、そんなこと想定もしなかったと、超悲しいと。次の日仕事に来る時に朝全力の笑顔でおはようございますって言えますかって大体聞くんですよ。大体みんな言えないんですよ。要は完璧に仕事とプライベートは分けますとか言って分けれてないじゃんって思うんですよ。プライベートと仕事を切るとか切らないとかっていうよりも、どっかで繋がってるから、どっちかからうまくいけばどっちもうまくいくから、出発が仕事であろうがプライベートであろうが良くなるように頑張った方がいいよねって。結論、プライベートがもちろんうまくいけば勝手に充実しますし、意外と仕事がうまくいって勝手にプライベートが結果充実するっていうこともあると思うんで。というわけで今回は門司社長の忙しすぎるスケジュールについてインタビューさせていただきました。今回どうもありがとうございました。はい、ありがとうございます。